ますわ。ありがとう。正直俺は今日勝ったとマジで思ってないです。大平さんピックアップ、ビッグモーラーピックアップ、コスモダメージピックアップ、これが俺たちが作ってきたヒップホップなんですよ。流行りとかマジどうでもいい。俺たちが安住繋がして毎週末少ねえ客の前でライブして繋げてきた方が俺たちの文化だ。わかるか、わかるか、わかるか。流行とかな、流行のにわかるじゃん。俺たちの情熱は消せねえんだよ。そういうことだ。ええ、マジではっきり言って今日エントリーするの 何回もやめようと思ったよ。芋聞いてたよ。3連覇って言われてもマジ確実やねん。マジここ何年かで一番集中して今日臨んで、マジ昨晩のバイブスみたいなラップだったけど、でも俺を胸張ってこの夜の代表として東京行くんで、ぜひ応援してください。ありがとうございました。チャンピオンボールにもう一度大きな拍手。アルティメット MC バトル2016キングオブ島根代表コーリー殿に来てもらいました。おめでとう。4度目島根の代表ということで、はい、島根予選自体は5度目。5度目ですね。で去年出なかったのみを除いて出た予選は全部優勝。そうです、とりあえずもらいますね。でもだいぶ島根のシーン変わってきてるなっていう、今年すごくびっくりしたんですけど、今年は自分もびっくりしましたね。もうほとんど半分ぐらいが知らない MC で、うん、今までは知ってる MC だったんですけど、うん、やっぱすごい変化したなと思いました ね。決勝に上がってきた天津くんなんて全然知らないでしょ。知らないですね。全然知らない若いやつらが勝手にシーンを作って作ってくれた。すげえあれになってこう、そうですね、本当に島根もまた次の時代にちょっとバトンを渡しつつ一緒にやっていく時期が来てるっぽいですね。日本全国に言えることなんだけど、特に今年は。でもああいう風にまあブームというかね、恵まれた環境で始めつつしてる若い子にコーリーとかもうほんとガチ揺れしてたんだけど、その辺を見てもらえたら、ガチブームとかじゃねえんだよみたいな。いや気持ちはめっちゃわかるんだけどみたいな、やっぱ思うところありますよね。まあ、何もないところからこう ね、まあ、そうっすね、予選を引っ張ってきた男としてはね、まあ、まあまあそうっすね。実際まあひどいラップでしたけどね、決勝は。あんなコーリーなかなか見ないぐらい。そうですね、ひどいっすね。罵り倒してた。どうすね。いやでも今日ね、ビッグモーラーの試合もそうだったし、準決勝もそうだったし、いや結構すさまじい調子良さそうだったっすね。いやそうっすかね。まあコスモダユニ戦は結構、まあ、まあ1本目はね162本だったから、そうですね、ちょっとスタイルはコスモダユニの方が有利かなみたいな感じだったけどですね。まあ本当にビッグモーラー戦もユージ戦もそんなに勝ったっていう感覚はなかったんで、うん、あ、そう、まあ、そうですね。結構3発4発バババババってこう、あ、本当ですか。単語でなんか、おー、これかっこいいな。ちょっと新しい。あ、本当ですか。うん、ね、しかもメッセージ性もすごい。ああ、ありがとう。個人的にすげえ好きなスタイル。あ、マジですか。よかったです。いや、でもラップを始めてコーリーとかで何年ぐらいですか。結構自分遅いんで、どれぐらいですかね。32歳なんですけど、7、8年とか25歳、10年選手ではないんで、25歳ぐらいで始めたの。他にも誰かいたな。あ、小武道とかもそうだよね。あ、やっぱそうですか。なんかそういう噂はちょっと、うんうん、遅始めたともう結構しつこいね。そうですね。しつこいですね。いやでも今年こそ本戦にだいぶね、やるの星がいっぱい。そうですね、あります。やっぱ本戦に行くと違うものですか。違いますね、やっぱりですね、やっぱ違いますね。本戦でまあ確かにコーリーのベストパフォームというか、うん、まあ、調子いいなコーリーっていうのは見たことない気がするもん。そうですね、まあ、調子悪いな今日。やっぱりこの俺なんか地方予選でずっと全 MC を見てるわけじゃないですか、はい、どうすると地方だともう圧倒的すぎるっていう、うん、まあ、コーリーももちろんその代表的な一人なんだけど、やっぱり本戦に出るとそのエンジンかかる前にそのあれじゃもったいない。さっきも話した4年連続で出てる岐阜のね、バックティーとかも岐阜で見るとまあ
凄まじいよ。あ、結構すごいっていう感じなんで、本戦だとやっぱりこう今一歩キャラが浸透しきってないから。でもまあそろそろゴービーとかはね。そうですね、やっぱ地方と決勝の違いはありますね、うん、やっぱりちょっと緊張する。緊張しますね、やっぱり。そっか、そうですね。緊張はもちろんしますね。いやでもね、なんかそろそろそういう人が勝ってもいいかなっていう。そうですね、まあ確かに、はい、気もしてて。でも今年はもう新しいチャンピオン超多いですからね。多いですよね。見たことない、誰お前っていうような。多いですね、初めて知る MC が多いですね。でそれがね、こう新旧ごちゃ混ぜになってて、結構誰が勝つか本当にわからない大会になってるっぽいんで、ぶちかましてほしいですね、はい。じゃ最後に年末の抱負と。じゃあそれを一言いただこうかな。島根代表として恥じないパフォーマンスをするんでよろしくお願いします。じゃあそして最後に、好きな食べ物。好きな食べ物、好きな食べ物ですか。カレーライスメタにね、いいですね。そうですね。ということで島根代表降臨に来てもらいました。ありがとう。いや、カフェオレは俺を混ぜないぜ、牛乳とコーヒー。なぜならヒップホップはブラックカルチャーだからな。お前みたいなプラスアルファも見出せねえ奴が来たら未来が暗くなるわ。あ、黒と白じゃねえんだよ、俺たち日本人。そう、ここをレベルにしてるのは黄色い肌。そこに出してくるピンポイマナー、マナカナみたいな誰かのパクリみたいなプラスパッティーだよ。俺カフェオレっていうのはな、そこまで飲んでんじゃなくてライブフローを全てが混ぜてる完全なことなんだよ。ええ、お前は全然なんだよ、ラップのやり方さっきから聞いてる。同じようなことしか言ってねえよね、やつじゃねえかよ。そうだ、昨日白ロ言ってるやつが分かったら、白ロ言ってるやつがいたら教えてくれ。白ロの時から前マイクの使い方が和田アキ子みたいなんだよ。遠すぎ遠すぎ、それじゃ俺の心には届かない。こんなやつじゃない、こんなやつにはパスタバイできない。マジでマジ全然サバイブできてないじゃん、サバイバル。はっきり言ってこいつはそう、打開策も生み出せないダサいやつ。まさに来てるダサいやつ。胸元の VG ビクトリーは俺の方に向いてる。ビクトリーなんだよ、ほい見てる。だからマイク近づけてやってやるぜ。そんなもんだろうが、このビートちゃんと合わせながら言葉吐くな。そんな驚くんだ顔見ても意味がねえぜ。食われ